nabrak Jaya. Berapa itu? Iya. Oh iya iya. Kasih ya.
例えば僕の家族と話す時、日本人の友達と話す時と、学生さんと日本語で考えてみよう。何が違うのかなって思った時に、会話のスタイルが違うなって思ったんです。そう。もちろんこれは学生さんによって大きく変わりますし、学生がみんなそうっていうわけではない。もちろんその日のコンディションだったりとか、その日のテーマによっても変わってくるものだと思うんですが、基本的に僕が誰かと会話をしていて、なんかちょっとそれ寂しい